い、おはようございます。わさびが教えるバチスローの楽しみ方。わざわざですねタイトルを言って始まるのは非常に久しぶりというか、なんなら初めてぐらいかもしれないですけれども、タイトルをですね最初に申し上げたのに理由があります。いつもですね、岐阜のシグマさんとか、金沢のですね、クワトロさんとかでですね、で収録させてもらってるこの番組なんですけれども、今回はですね東京です。なんなら家から20分です。すげえ地形、池袋、はい、池袋のグリーンピース西口店さんに来ております。もう新ショーが始まるという感じで見ていただければよろしいですかね。いつもですね大体アクロス系メインに、まあ、たまに花、たまにジャグなんてやってる、ノーマル番組ですけれども、まあ、そのノーマル打つというですねあの主軸はほぼほぼ変わらずに、このグリーンピースさんではですね、まあご存知の方もいらっしゃると思いますけれども、グリーンピースさんといえばみたいな機種がいっぱいあるわけですよ。そこにちょっとあるけれども、ノーマルで言ったらどんな感じですかね。結構レアなのもあったりしますけれども、上ちょっともうすでに見てきたんですけど、まあ、タイムクロスがまだあったりとか、まだ打ったことないような台があったりとか、見たことないようなのも中にはあったりするわけですけれども、そういうね、まあ、言うなれば若干不遇な台ですね。不遇な台を中心にお届けできればなと思っております。で普段はあの立ち回り含めてお伝えしている部分も半々ぐらいでありますけれども、まあグリーンピースでやる以上は楽しみメインで、行きたいと思っております。でそんな中でですね、グリーンピースでのお届けの第1弾となりますのは、私が最も大好きなアクロス BMAX でございます。もうすでに台を確保してきました。もう余裕でね、回転と同時ぐらいに着いたんですけど、まあ余裕でのんびり、今日であの絆3が入る日なんで、まあちょっとお客さんいらっしゃったんですけど10人ぐらいで、まあ大体絆だろうと思っていたら、これまた驚いたことに先客に BMAX が1人いました。危ない危ない、2人いたらアウトでしたよ。もうこれ本当にね、え初手からアウトで、もういきなりどっかその辺で時間潰してからお昼にまた来なきゃいけないかなと思いましたら、1台なんとか、2台あるんですけど1台なんとか確保できました。まあ隣でね、花火師くんがですね打ってもらえるのもちょっと楽しいかなと思ってたんですけど、それはちょっとかなわずということで、まあ空いたら打つみたいなことも言ってましたし、うん、まあとりあえずですね BMAX 存分に楽しみたいなと思います。BMAX の撤去日っていつだっけ、5月ぐらいですよね。うん、確か5月ぐらいに、もう最後なくなってしまうんで、まあ余命あと3ヶ月です。うん、あと少ししか打てないんですけれども、なんだったら多分この映像上で BMAX を私が打つのは多分これが最後になるんじゃないかなと思いますので、今日は時間の許す限りですね存分に楽しんで、いけたらなと思っております。いかんせん打つの久しぶりなんで、ちょいちょい忘れてるかもしれないですけど、でもそんなに忘れてないと思うんでね。うん、まあビッグ中の枚数調整とかいろいろめんどくさい、ね、ことも多くて、で目押しの頻度も高いんで、結構不遇な台だったアクロスの中ではね、うん、機種ですけれども、まあ、私の中では一番のお気に入り機種なんで、目いっぱい楽しんでいきたいと思います。とにかく負けても勝ってもどっちでもいいです、今日は。はい、楽しんでまいります。さあというわけで BMAX でございます。広瀬くん全然知らないんでしょ、BMAX。ほとんど知らないです。これが一番おもろいぜ。これだよ、何のためにスイカ1枚なのか、何のためにチェリーがこぼしたらリプレイ確率が若干アップするのか、そういうところをですね、よく考えて、打っていただければなと思います。なんならもう見なくていいです。あ、もうそれでいいんですね。いやいや、見ないとリーチもわかんないでしょ。そう、適当打ちで大丈夫です。子役狙いたい人は赤7をこうね押してもらって挟んでもらって打ったらいいと思うんですけど、上段でもね下段でも、うん、でも そういう台じゃないんで、この台は適当打ちしてスイカの取りこぼしオアボーナス なりを楽しむゲーム性の台ですから、はい、機種解説以上です。はい、で僕は1回スイカオアボーナスの出目が出るじゃないですか、ね、で入ってなかったと、当たってないスイカのこぼしでしたってなったら、そこで挟み撃ちに切り替えます。
でまた挟み撃ちずっと打っててスイカこぼしかボーナスの出目が出たらで入ってなかったら今度14進また戻しますっていうのを繰り返します。ちなみにスイカの確率100分の1です。はい、なかなか戦える確率ですよね、ボーナスと。でまあすごい簡単に言うとこの台は基本的にボーナスの一直線とか大体当たってるんですけど、そうだね、リーチ目のみしか、まあ、演出もないですからリーチ目のみしかこうなんだろう察知方法がない中で、まあ、一つ覚えておきたいのはボーナス絵柄の並びとあとはスイカの位置ですね。スイカとボーナスがうまく絡み合ってる出目が当たり出目になってるパターンが多いです。はい、で、子役の重複はボーナスの1枚役しかないので、要は実質子役重複はないと思っていただければ問題ないです。でいかんせん本当に久しぶりに打つんであんましょ覚えてないんですけど、まあでも楽しめればなと。こいつがここならバーで青なら赤ならとか変なねずれてる形ですけど実はスイカ王ボーナスなんですよ。物によっちゃスイカはビッグだしね。変則押しがすごい面白いっていう話って言って変だな、うちでもいるんですけど、僕は昔から BMAX は好きすぎて変則押しはやっぱどうしてもできないです。 BMAX は BMAX として楽しみたい、リリースは当たりですよ。なのでねどうしてもできないんだよね。当たった、あって言ってあって、なんで言ったか分かる、これスイカ王ボーナスなんです。はい、であって言ったら押しちゃったんだよね。当たりましたね。あそうそう一枚だけできないんだ一発で揃えるにはバーをこうしてここまで来たらビッグです。はい、46ゲーム早かったね。爆弾3回しか揃ってないけど、これジャックインが引いたら敵とで、これこうやってボンボンって出ると思うけど、ボンボンをこうアレックスみたいにねやっていけば、でビッグ中にの子役ゲーム中に RT 状態に運んでいって、その RT 状態を、ボーナス終了後、ビッグ終了後に出してあげる、それで、ボーナス後に RT に突入するっていうシステムになってます。はい、でなのでこのジャックゲーム、これを爆弾ボムを取ってる間は成立しないんですけど、子役ゲーム中は実はレギュラーも成立することがあります。単純に設定に従事した確率でレギュラーを引いてしまうことがあるんですけど、そのレギュラー引いてしまった場合はただの引き損です。なんならもっと言ってしまえばビッグ重複確定になる1枚役とかも普通に成立するんでリーチ目とか出たりするんですけど、ただの引き損ですえここでって思う低設定の方が爆弾の確率が悪いんで持ち越されやすいというかビッグが長引きやすいですね。最後爆弾取って RT 状態中状態のまま爆弾を取ってビッグを終わらすっていうのが、まあ、大体主なルートなんで、子役ゲーム中にジャックを外しながら外すと RT に入る。ここで今86なんで、これ1回のジャックで75枚取れるんでまだ入れて大丈夫で、こっから残り11なんで、ここでジャックインさせちゃうとビッグはそのまま終わっちゃうんですけど、1回ジャックインを外してあげると内部的には RT 状態になる。でその RT 状態を引っ張ったまんま、子役ゲーム中の子役でこの11枚以上払い出して終われば RT が外側に引き出されるという流れです。これね、これで外すんですけど、こうしてで右の下段、左の下段に何かしらの7をビッタ押すれば、まあ他にも外せばポイントあるんですけど OK です。ミスった、ちなみにこれミスっちゃった時とか、このジャックゲーム中の子役を全部外す方法もあるんですけど、こうやってやってこうやってやって、もうこうやってやってっていう説明だけど、こうやってやんだよ、違った、あ、これはチェリーと、こうやってやってこうやってやって、何を押すんだっけ、もう忘れちゃったんだけど、俺パーを押せばいいんだっけ、こうやって外せるんですけど、運が必要で、このフラグじゃない爆弾フラグの方を引いちゃった場合は、爆弾しか揃わないフラグの方を引いちゃった場合はもうこれ外せないんで、まあ、今やってみたけど普段だったら入れて終わらせます。はい、
応やってみるよ。まだセーフだった。あいやいやいや、これで合ってんだっけっていうのすら覚えてないんだよね。もうすごいね。で RT 入んなかった。あ、よかったじゃんほら結果 OK、 結果 OK、 RT 入っても1ゲーム目にチェリーが成立して終わってましたんで一緒でした。一緒でしたっていうのも変なんだけど、でもまあ一緒か、よかったね。うん、これが左4コマ滑りなんで爆弾 B かな。ほら爆弾 A と B があって、制御がちょっと違うんですけど別に気にしなくていいです。ただいつもよりね、爆弾が揃うバリエーションが増えた方が楽しくリールが動くでしょっていうだけの爆弾 AB なんで。でね、本当だったらこう赤ならここに押したときはこういうリーチ目があってとかっていう解説もいいんですけど、容赦なく全部適当にいきます。はいそうだってつまらないんだもん俺が。それじゃだって俺多分これ打つの多分最後だからさ、これがもう打たないと思うし、でそう考えると番組のためは思ってられない。はい、ここ子役外れ目ですね。リプレイ爆弾青なら広瀬君がいるときに説明しないと。あ、で、あとこれスイカリップリップってなってるんですけど、スイカリップリップはチェリーのこぼしオアボーナスで、まあほぼチェリーのこぼしですね、はい、ただ場所によってはスイカリップリップがリーチ目としてしか出ない場所もあるんで、まあ、一応そういう言い方をしました。これね変なんですけど、これでなんかちょっと強そうに見えるじゃないですか。実はこれが強いんじゃなくて、この赤ならが1個下のなんかずれてるスイカテンパイがスイカオーボーナスなんですよね。変でしょ、まあ、ちょっとねそういう変則的なのもあるんだけど、意外とねこの台はリーチ目分かりやすいっすよ、うん、なんかリーチ目しかないから難しいみたいにとらわれがちですけど、これ7が乗っかれば OK。え、アイコス壊れた？もう今 BMAX よりも広瀬くんのアイコスが壊れたことの方が大変な感じになってるよ今。うん、事件だね。さすがにもうダメなんじゃない？これアレックスと一緒で、羽ブドウと一緒でこれ外れたら OK なんですけど、昔の BMAX はこれ外れてもダメだった気がしますね。確かちょいちょい変わってんすよ基本。なんでアレックスとっていうかっていうと、4号機の時の BMAX ってアレックスと全く同配列だったんですよ。で BMAX が正義でアレックスがゴミ台っていうイメージだったんですけどで今はねそんなことないよね。むしろ逆なのかもしれないね世間的には。あ、出た。はい、スイカのこぼしかボーナスです。スイカっぽいね。ここは7だったら2角なんですけどね。そういう時は目をつぶって第2レールまで押して見てみる。あ、ダメっぽいいるかな。いたね、いました。こんなに速くなると思わなかったよ。レギュラーがいましたね多分。はい、110ゲームレギュラーです。でレギュラー中はこうして変速腰して中段に赤7がテンパしたら、あ、じゃあリプレイがテンパしたら左リール中段に赤7を見倒しする。これど真ん中でぴったり止めましたよってなったらここだし、ちょっと早かったよってなったらこっち、ちょっと遅かったよってなったらこっちの方がつくっていうね、ちょっとこうビタメーターみたいなのもあったりするんですけど、これが来たら赤7を中段に、これはちょっと早かったよなのかな、あれどっちが早いだっけな、忘れちゃったんですけど。でこれ変速をして爆弾がテンパってリプレイが中段に来ないときは適当打ちで OK です。ラッキーなやつですね。押さなくていいやつですね。これがミスです。ミスだとこういう風にミスってなる。レギュラー後は RT ないんで。そうだ、当時その展示会とかでもそのビタメーターがいろいろちょっと話題になって、はいはい、あ、こんなこともできるんだみたいな。なるほどね。で目押しが
すごい上手い方挑戦求むみたいな雰囲気の台になってました、うんうん、オールここ狙いとかもなんか企画でやったりしてたね。僕は出てないですけど、赤7上段からはリプレイがないので、ここから例えば大7が下段とかに来てダブルテンパイするとスイカオアボーナスですね。はい、あともう BMAX の基本として7の一直線だったりとかはもちろん強いんですけど、あとはスイカ7スイカっていう並びがやっぱり強いですね。もう昔のアルゼ系の伝統的な出目ではあります。でボムが絡んで一直線はダメなところもあります。特に右ボムはスイカのこぼしも出たりするしね。で例えばこれはここだとダブルテンパイで、もちろん伝統的な強そうな出目でもちろん OK なんですけど、中でいるスイカのこぼしがあるんでスイカオーボーナスにはなりますね。はい、今当たってたからいいけど、今のがもしスイカのこぼしだったら僕はそこから挟み撃ちにしてるっていうことですね。でちなみにスイカが取れた場合、適当に打ちして取れた場合も挟み撃ちしてます。うん、あのね、順押しは順押しの面白さ、ハサミはハサミの面白さがあるんで両方やりたいんですけど、なんかメリハリがないのも嫌なんでそうやってやってます。早くスイカ引けよって思って打ってる時もあります。だからでボーナス終了でリセットするんで、必然的に順押しの方が僕は多くなりますね。はい、まあお好きに打っていただいて、これは外れればもちろん OK ですけどね、お好きに打っていただければいいんですけど、まあ、あくまで僕はそうやってやってるっていうだけですね。この左リールのここの場所も実はビッグ当たるときによく出る場所で、ここは左がね、多分ね2コマ滑ってれば1角かな、2コマでいいかな、3コマは絶対当たるんだけど、結構ね本当重たい台なんでボーナス確率、まあ、多分その辺出してもらってるとも、最初に出してもらってたかもしれないけれども、だいぶ重たい台なんでね、朝一から結構大きくハマったこともあるし、ビッグ間で3000ゲームぐらいハマったこともあるし、なのに別に上の割が高いわけでもなく大して出る台でもないんですよ。そういったところがね、多分ねあんまり人気にならなかった理由の一つかなとも思ったりしますけど、 BMAX なんてね強そうな名前してるくせに、こっちの女の時はリープレスを取ったらですね、成立後ではないです。強そうな名前してるくせにパワーがない台なんで、バケドビッグ1対1で引きながらコツコツと増やしていく台なんでね。で中リールの水管が赤田がついてるやつと、ついてないやつがあるんですけど、ついてないやつこれね、これが意外と強かったりもしますね、場所によっては。例えば、赤なる下段からこの淡水化って呼ばれるやつね、これが中段に来たら追加をボーナスだし、場所によってはなんか二角になったりするときもあるしね。これ赤なら、赤なら爆弾付きの方の赤ならが斜めテンパったらアレックスでして二角ですね。レギュラー多いけどね。さっきにも告知ロープついたけど、告知ロープって成立後3ゲームだか4ゲームだかこうからしかつかないかった気がするんだよな。だからひょっとしたらリーチ目は見逃した、当たったないしは、見逃したというよりはあれですね、ボーナスに気づけない出目、チャンス的な出目が出た可能性もありますね。はい、というわけで赤7左上段から右ボムモブは2角段で中リールで、これボムが1個しか出てないパターン、上か下かには超熱いパターンで、スイカのこぼしかボーナスです、まあ、これはもう2個出ちゃってるんで確定ですね。はい、ビッグですね。じゃあ今度は青7で揃えましょう。青7と曲が変わるんで、ね、あ、しまった、ごめん、普通に目押しして揃えたんですけど、これあんまり早く揃えると曲変わっちゃうんですよ。で左大ステージから何秒以内にバッて揃えると普通じゃないこのオリジナルの曲になっちゃうんですよ。忘れててベベベって揃えちゃった。あー、しまった。ここから大事なの見ててください。これで75万円払い出しをやりますね。5回 15×5 回、そうすると残りの枚数が54枚になって、次のジャックインさせた時に75枚で終わっちゃうんじゃないですか。ってことは 75-54 はいくつですか。23枚、外していかなきゃいけないんですね。ってことは15枚以降2回取らないっていう方法をやらないと、ジャック後にここの数字が残らないことになる。はい、ジャックインさせます。
乗せた後、2回さっきの候補バナナ、ゴム、なんだっけ、もっと正解は全然もう覚えてないんだよな。これでいいのかな、まあ、今の、あ、これは外せないやつですね。取れたでしょ、外せないやつ引くなよ。よし、外せるやつ、これで2回外すじゃないですか。そうするとあと2回取っても残り9枚になるんで、はい、この状態になっていく。こっから弱位外すんですけど、弱位外す前にもし爆弾引いた場合は RT 状態に入らないでボーナスが終了するんで強制的に終わってしまいます。それはもうしょうがない、うん、そしたらこれで外してあげると、これで外すでしょ。ただ外し終わったらこの間ここから RT 状態になるんで、 RT 状態中に爆弾を引くなりなんなりしてこの9枚を、取ってしまう、払い出してしまう。そうすると RT 持ったまま通常時に戻るんで、爆弾引けって、爆弾引けって、爆弾引いてって、でこうやってやってる間にもまたギロンって言われることがあるんで、その時はまた外さなきゃダメです。でこの爆弾の確率が低設定の方が確率が低いんで、低設定の方がなかなかビッグ終わってくれないなんていうのもあります。はい、これで終わったんで、これで、ちゃんと払い出しましたね。でこの状態でビッグが終わると、RT に中時計に入ってます。見ててくださいね、はい、ほらね、結構ハズレが出ないんで、ハズレはボーナス的な形になると結構厚かったりします。で、RT 自体はチェリー入賞もしくはチェリーのこぼしで、終わります。でチェリーのこぼしはさっきも言ったようにスイカリップリップの出目が出ます。でそれが出るかチェリーをこぼす、どちらかの条件で終わりますね。でチェリーの確率自体が20分の1くらいなんで、平均20ゲームぐらいしか続かない、まあちょっとしたおまけ RT ですね。だからそこまでミスったところで、あのピックをミスって消化してしまったりしたところで、そんなに大きな損ではないですけど、チェリーやれると一度も 100% 超えますよっていうことですね。ちなみに私この20ゲーム平均の RT が、200ゲーム以上ついたことがあります。はい、あれはでこうやって外れがあんま出ないんで、爆弾10枚じゃないですか、そこそこ増えんすよ、続けられれば。これは外れ、ここはボーナスみたいなね、うんうん、あ平均超えましたね。おう、爆弾こう増え、ね、ゴリッと増えるからね、嬉しいんですよね、1回爆弾揃うだけでも。10回揃ったら、マジでね、本当に80枚、100枚増えてくるんでね。あ、スイカオアボーナス来たよ。さっきはレギュラー当たってたね。さあ、どうでしょうね。ダメっぽいね。じゃあ、ハサミ打ちするかっていうね。で、まだある程度割ってないから、ボーナスは100、ビッグは125ゲームで当たった。おっ、さっきも言った左青7中段からのスイカ上段から右上段スイカスイカ王ボーナス、まあなんかこんな感じになってっけど、ちなみにこれもう1個の青7爆弾ついてる方だと、爆弾青7リプレイで右下段青7でなんとビッグの2角っていう、すごいでしょ。まあこれ取ってみようか、うん、まあね、形が寒い時はまあ取ってもいいじゃないですかね。でまた15試合挟み打ち2ゲームしかなかったぞちょっとまあいいや、もうまあそういう運命の日だから、その運命には抗わないようにしてるから、はい。で、アイコスはあったのかい？いや、なかったです。ない。あ、終わった、43ゲームで終わりです。あれって、あ、今50回だね、ちょうど。よいしょ、あれ7分の1、めちゃくちゃいいんだけど。お、これスイカの通りこぼしがボーナスですね。でもまあこれここだったら二角なんで、まあほぼスイカでしょうね。いや、これはこの外れたら OK なんですけど、これは大体成立ゲームしか出ないね、ほとんど。一応まだ分かんないから順応する、うん、ダメだね。ほんと当時そういう目押しですとか察知とか、うん、硬派な感じですげえ売り出してるイメージがあったんで、うん、
その辺はやっぱ意識してたのかもしれないですね。まあね、朝飯だとやっぱ2リールで出目、これダメなんですよ。2リールで出目死ぬパターンも多いんですけど、でもやっぱそれはそれで朝飯の面白さもメリハリがね、出目に対するついたりするんで、これちなみにダブルテンパイしてるけど、これ右リール爆弾追加リップっていうのがあって、そうするとトリプルテンパイするでしょ。二角なんだよね、二角揃わない、そのリプレイ揃ったら成立後です。ちなみにさっきのこの位置、リプレイ追加爆弾の位置ってビッグ成立後によく出るんだけど、成立時によく出るんだけど、ボーナスレギュラーでもよく出るんだけど、こっから中段追加テンパイが二角、あとはね中段にバーがちょっと順押しになっちゃうけど、これが止まるのも二角、これ下段受けでダブルテンパイしたら外れれば OK、 上段受けでダブルテンパイした場合は上に7絵柄が乗っかれば OK、 これも結構外れますよ。左リールのこの台はね、左リールの大きな滑りは何かしら意味があるパターンが結構多いですね。いやー楽しいな、楽しいけどなんかあんまり喋りたくないんだよな、 B マックス打ってる時って。好きだからだろうね、多分すげえ好きだと逆にあんま喋りたくないんだと思うんだよね、仕事してる感じになんないんだもん。うん、好きにやらしてやみたいな。あ、ちなみにゲチェナはすごい強いですよ。お隣さんも朝から BMAX 打たれて、まだずっともちろんやられてるじゃないですか、うん、やっぱ根強い人気ってあるんだなって思いますね。いや好きな人はもうナンバーワンで好きでしょ、アクロスで。だってそりゃそうだよ、だって一番面白いんだから。だけどとっつきにくすぎたでしょ、みんなにとって。うん、ただそれだけの台なんで非常にもったいない台ですよ。もう残り何ヶ月、3ヶ月しかないんだけど、本当次を出してほしい台のあれですね、一番候補ですね。中段追加なら OK 今ので、こっからダブルテンパイするのって2パターンで、このパターンとこれ逆のパターンね、平行にテンパってるパターンがあるんだけど、平行にテンパってるパターンは外れてもダメです。でもこのクロスになってる方は外れれば OK。 あ、もう183ゲームもいってた。時間が経つの早いんですよこの台、おもれから。この青七ら爆弾リプレイとかも、右下段青七でビッグ二角だっけな、これで二角だった気がするな、確か。うん、止まんないでしょ、いろいろあるんですよ。逆だったね、これ一直線なんですけど、これもダメなんですよ。で、ちなみになんですけど、ここ爆弾テンパってる時に青ならとか赤ならでね、右枠下にボムが落ちると失格です。アレックスだとこれが当たりで、これ下が枠下ダメなんですけど、 BMAX だとこれがダメで、これ枠下ボムが失格です。 V 字とか L 字とかってあんまないんですね。あるよ、基本的にすげえ分かりやすく言うよ、ボーナス絵柄が左中右でくっついてる V 字 L 字は強いです。V 字小山か、例えば、あ、まあ、こっちはあんまダメだな、なんか出ないかな、ここはいいかな、ここから V 字になっても弱いんだけど、くっついてれば、くっついてる、わかるでしょ、全部がくっついて、ここ離れてない、いい山とか、V 字はすごい強いです。ちなみにこれスイカここでも OK です。だからそのくらいスイカも強いんです。ここいいな、ここね、止まんないな、スイカの小V になるとすごいなんか見た目綺麗じゃないですか、だけどダメなんですよ、スイカの大 V が OK なのと、あと、もう一回止めよう、これここね、もう一回やろう、あとここから中段に爆弾がテンパったの二角です。うん、だからスイカの大 V を作りに行くかのようなスイカ下段で爆弾中段じゃないですか、これで二角で、ちなみにたまに揃うんだけど、揃ったら成立後です。いろいろ話聞きながら見てるとようできてるんだなと思いますね。いや、めちゃめちゃよくできてますよこの台は。うん、
デメに関しては。しかもだよ、しかもよく見てほしいのが、この台に1枚役2種類しかないんですよ。わかる？アレックス何本ある？1枚役3本かける制御役でしょ。めちゃくちゃあるじゃん。それでまあリール制御作ってるけど、この台たった2個しか1枚役がなくて、それでこの完成度ですよ。すごいっすよ。クランキーコレクションあったでしょ、一番最初の。あれも2本ぐらいしか確かなかったよね、1枚役だけど。正直完成度が高かったかって言われると、あ、スイカはボーナスでも手が止まんなかったよね。いましたね、今回はいましたね。あ、また1枚焼きボタン押しちゃった。あ、レギュラーですな。あ、セーフ。これね、ここでリプレイ揃ってるでしょ。だけど赤鳴る上段から滑る揃うかなと思ったら、ここから揃いましたね。あ、でもレギュラーでしたね。はい、このボムボムあるじゃんが、そこまで最強ではないから、なんならこれですぐ出ちゃうし、外れでも。ちなみにさっき青7下段からスイカ中段転廃で右上段であったでしょ、この青7下段あったじゃないですか。この青7下段ってそうだな、この台の中で1リールで一番弱い出目なんですよね。止まんねえな、これ。これが止まった瞬間、ああ、このゲーム当たってないって大体思います。これこと赤7中段か、赤7中段子役外れ目なんだけど、外れてもレギュラーだし、ほぼね、成立ゲームならね。赤7中段は、あ、子役かって思うだけ。あとこの青7下段も、ああ当たってねって思う出目なの一つだね。当たってもレギュラーって思う目だね。これそれぞれになんか温度があるよね。一番熱い左リールは特にないんだけど、まあ、強いて言うなら一番熱い左リールはあれですね、青なら下段っすかね。これね、これ子役外れで、スイカをボーナス。ただし、ビッグが成立するときもレギュラーが成立するときもよく止まるんで、ほらね、全然強くない。この中リールにスイカがいれば OK。 こっからも青なら下段とかでリプレイとスイカダブテンするでしょ。で赤なら時はスイカをボーナスなんだけど、青ならの時はリプレイもあるんで、だからもうわざとボム狙ってこぼすと、青ならボム青ならって一直線になるのね。でそれでこぼしはボーナスだなって思いながら打ってたりとかね、わざとこぼす。次ゲームがほぼ平等に期待できるから、ほんならさすがにスイカだろっていうような出目ではわざとこぼしても、どうせスイカなんて なんとなくしなかったりするけど、手が止まった時はね。順押しとハサミチ交互に僕やってますけど、順押しは第三停止まで手を止めずに打って出た出目を追って思う打ち方、ハサミチの時はこういう風に打ってここにこれが止まればいいのになと思って押して止まって楽しむ打ち方になるんだよね、僕の中では。だから朝のうちの時は割とこういう風には打たないです。右で手1回止めますね。あ、そういえば1個忘れてたけど、赤なら下段から右中段スイカは2角ですよ。これコンテストみたいなね、クランキーみたいでしょ。でそのスイカが枠下がおならだと1角です。これも、1個上だと2角なんだけど、これが、多分4号機の時もこれは都市伝説とも言われてるんだけど、僕5号機でも実は通用すると思ってて、この赤だなど真ん中がスーパービター 0.1 コマも滑ってないで止まったら2角だと思う、多分ビッグのスーパービターね。今ちょっと滑ったんでほんのちょっとだけ、これダメだと思うけど、スーパービターなら多分2角、多分いけんじゃないかなと。あ、これも好きだね。これ左リール滑ってればスイカはボーナスなんだけど、別に今滑ってないんでスイカはボーナスじゃないんだけど、こうやってやってここに止まるのが気持ちよくてしょうがないの、スイカ小山。そうそうそう、狙って止まるのは気持ちいいよね。でも狙って
ってこうやって手止めて狙って打ってると全然当たんねえんだよね。だからね、もうこうやってやっちゃうんだよね、こうやって。そうそう、そもそも重いし全然当たんねえから、こうやってなんか狙わないで打った方がこう当たる気がしちゃうんだよね。さあもうちょっとで飲まれそうだけど全然気にしません。もうね、だって前回のその花火通からのアレックスの逆転劇の時とかはもうあれだもんね。何、あ、これ外れればビッグですね。これ外れんだよな、たまにびっくりするんだよな。そう、前回のさ、その花火通からのアレックスの逆転劇は気持ちよかったけど、前半の当たらなさと俺の下りを半端なかったでしょ。だけど今日だって決して当たってないよね。当たってないですね、うん、でもやっぱ全然気分が違うもんね。全然気分が違う、別に。うん、明るい。ああ、まあちょっとちょっとなんか落ち着いて喋ってる感じ、俺すんな今日自分って思ってるけど、それは多分真面目にちゃんと話すなら話したいからなんだと思うんだよね。この台の面白いとことか、うん、良さを。いやー、これ打ちながらだんだん思い出してきたよ。だいぶ忘れてるんでね。あ、これスイカおぼなしじゃないって言ったじゃんさっき。これは1個下じゃないダメだけど、左が結構滑ってるんで。当たった、当たる方か、当たる方だったわ。スナス、ほらこんなんだよ、これ止まんねえんだよこいつ。どう、かっこいいでしょ。まあレギュラー臭いね。一直線のがビッグっぽいわこれは。うん、レギュラーだね。まあ、まあ、リップだよ。もうね、嫌だレギュラーって時はバーをこの辺に押すつもりで押すんです。チリチリ付きのリーチ面もあるんだけどね。でこれリーチ面じゃないけど、あー観念した。はい、391ゲーム追加が忘れちゃったよ。最初は2000円だったっけ。5000円かな、うん。4号機の BMAX の方がスイカオアボーナスが劇的に厚いわけですよ。そもそもレギュラー確率は低いし、650分の1から、あ、もうちょっとよかったっけ、大花よりもいいんだっけ。いや、655だった気がするな。655分の1から364分の1。まあね、6を打ってる可能性もそんなに高くない台なんでね、当たり前だけど、まんまい出るんでね。そう考えるとスイカが強烈に熱いわけですよ、ビッグの可能性があるから外れれば。だから一時ハマったのがね、これです。赤ならは下段です、押す。で中リール枠上ぐらいにバーを押す。このスイカ、単スイカをずっと一生狙ってる、こうやって。そうすると右下がりにスイカがテンパっただけでスイカをボーナスでしょ。それをもう寝が、もうそれでもう右リールにボンボンボン押して絶対取らないのね。絶対取らない。どこに止まったかでリーチ目になる。あのスイカオアビッグ、スイカオアビッグ、リーチ目、ほぼレギュラー、この3パターンになるんです。それがねもうね、ハーハーしてたね。で次のゲームになったら絡ましてトイレです。で帰ってきてどうなってるか。それをね、それにハマった時期があって、赤7狙いなんだけども、赤7狙いじゃないっていうか、もう1個のリーチ目しか期待してない打ち方。すげえ熱いんだよ、子役低確率でスイカテンパると。でちなみにスイカはさっきみたいに上段にテンパってもここで右リールでリーチ目になることは多々あるんで、それもあるんで、うん、え、もうないの22ゲームでおやおや、ビッグ感で1000ハマるんですか。そんなのは日常ですから。何せ3000ハマってますからこっちは。でも6だったんだよその時、6で3000ハマったんだよビッグ感で。レギュラーね18回ぐらい引いたかな確かその時。だから1の18みたいになったんだよ。4号機の BMAX で一番の思い出が、朝1000円で5000枚出て、昼過ぎにもうすでにビッグ10連ぐらいバーンってして、でその5000枚が一発で全部飲まれたんだよ。しかもだよ、ノーボーナスだからね。3000ハマりましたストレートで。で当時はリプレイでカウントが上がらないんで、表示で2900ぐらいだった気がするんだよね確か。だからそれを、6分の7倍するでしょ。それが正確な数字というか、まあ大体の数字だよね。
やばいよ、3400ぐらいハマってたんですよ。だからで全飲まれ5000枚で追加したんですよ。追加1万円だ、あ追加9000円かの投資1万円のところで3日だったのね。俺ギャラリーできちゃってさ、もうギャラリーできたらはめ倒さないとさ、もう俺の責任だと思って上に空き箱3箱ね積んだまま9000円追加して合計1万円で当てました。うん、で当ててで550枚ぐらい取れるじゃん。で即やめして1000円買って帰ったよ。あー楽しい、本当に楽しい、幸せだわ。うん、こんなパチスロって楽しいなんて思うことほとんどないのに、すごいいい日だな今日は。当たらないね、安定して毎回300ハマるね。こういうね当たらない時はねビッグが名前入りしやすいんで気をつけた方がいいですよ。あすごい出目出たよこれ。一応これは広瀬君見といた方がいいかも。これスイカかもしれないように見えるでしょ。これ多分っていうかスイカはボーナスなんですね。ただこいつがこっちだったら当たってんすよね。さあどっちだ、まだわかんない。追加でしたね、うん、さあ挟み撃ち元気になった。350分の1のビッグ確率の台なんてあんましないもんね、うん、おあこれはね追加こぼしはボーナスでしょ。あ今まで勉強してきた中ではだけど、これ追加こぼしだと青狙ここなんですよ。ってことはイコールリーチ目なんですよ。はい、これは当たりです。おーやっとビッグ見た。170元。さあこれ74なんで75枚取れてしまうものということは1回だけ外しましょうということですね。これは外せない、また外せない、これ外してますね。でこっちにバーを先に押せばいいんだね。押すとスイカテンパってスイカで揃うと15枚なんですよ。だからスイカを外しましょうっていうコントね。でこれであと2回は取っておく。残り14なんで爆弾だけだと2回いるね、必要になる。あ危ねえ。これでもしゼロになってたら RT 入んないんで1回も外してないから。あやべ、あーセーフ、あーよかった。これは外しは青ならでも赤ならでも何でもいいんだけど、チェリー取って終わらすのも手なんで赤なら押す。でもそれで終わりたくない、最後はちゃんと爆弾で取って終わりたい。その方がマックスだからね、ビッグの枚数は。それをやりたいときは赤ならじゃなくて、スイカ付きの青ならを押すのがいい。もう一回外さなきゃいけないね、これはね。この時もそう、スイカ付きの青ならを、あミスった。ダメだな喋ってると、もうめんどくさいから取ります。そうスイカ付きの青なら押せばチェリー入賞で終わらないで済むというですね。まあでもいいよね、別にミスるとかミスんないとかそういう回じゃないもんね。どちらかというと大事なのは出目で、 RT はまあいいわ、入ってくれた方が勝ちが近づくだけだ。だからまあ外しをミスっちゃっても、この台の RT はしょっちゅう3ゲームとかで終わるんで、1ゲームで終わることも多々あるんで、まあそんな回だったんじゃねえかなって思えばいいよまあ本当はそうじゃダメなんだけどね。スイカこぼしかボーナスです。追加でした。ハサミ打ちから覚えておいてね。わかりました、はい、ハサミからです。ハサミから、ハサミから、ハサミからです。 OK です。さあでは回していきます。はいはい、はい、よろしくお願いします。
もうアイコススタートだ。ハサミ打ちだったよね。ハサミです。そうです、ハサミスタートでしたね。いやもうあっという間に2時近くなっていて、もうご飯食べて流れがどうこう言ってたけども、狙わなかったというか、あえてこぼすとこしたんだけどな。どっちかな、ダメか、お、まだわかんない、ダメだ、お、まだわかんない、お、いいな、順押しだからスイカこぼしが出ると打ち上げ花火でもう一丁って言われてるみたいな感じで、子役が出ると継続して、そうそう、あれ、ああいたいたいた、ごめん、ま、前のゲームでいた、青の花赤の花スイカってなってた、あれって回してから思った、こっちこうやって見てる、はい、じゃあちゃんとした青の花で、これ中段青点が二角です。はい、これが青の花の世紀の曲、ほらご飯食べて、でも回んなくなったんだよ、どっちで行くか、え、回ろうがいい青なので揃えた方が4号機の BMAX もこの曲なんですけど、音楽に緊張感があってリプレイ外しが難しくなるという人もいましたね。赤7はポップなんで、でも僕は赤7の方が好きです。みんな青が好きって言ったけど赤の方が良くないと思って、楽しそうで、あんまり4号機の時打ってないですけど、 BMAX の曲ってやっぱこっちのイメージが強い。そうなの、僕はなんかこのイメージが強い、ああ整列ゲームだけで変なデメ出たりするの、あ、そうなんだね、うん、当たっちゃった6ゲームでしょんぼり、まあ RT 終わっちゃったけど BMAX の RT はまあね、ボーナスで潰されてもああってなるほどのものではないので、あ、これが青点スイカかボーナス、うん、右でスイカを否定しちゃえばいいんだよね、例えばこう押すでしょ、これは否定してないんだよね、2個出ちゃえば否定なんで、こっからはね、あー青点してないね、中段でもいたね、でもこれもレギュラーだよね、さあレギュラーとはいえとりあえずつながってくれたけど、ただあの告知ランプがついたのは次のゲーム、あれ5ゲーム後ぐらいしかつかなかった気がするからチャンス目で当たってたかな、でもああやって告知ランプがついちゃう時っていうのはほぼレギュラーなんで、まあ僕の中ではね、僕だからそのなんだろう、見逃す可能性というか気づけない可能性があるのはレギュラーだけなんだよ、うわ外れた、マジかよ、びっくりした、でも青なら下段にビタ押したはずつもりだったんだけど止まんなかったな、うーん45ゲーム、はい RT 入りました、RT 中は変速押しするとリプレイとそのチェリーの、あの成立のてめえの雰囲気が似るんで左押すまで分かんない感じにはなる、だからこぼし目がスイカリップリップなんで中右押した段階ではリップリップになるんですよ、うん、でそこにスイカを持ってくるかチェリー持ってくるかなんで第三停止を最後にするとリプレイかチェリーかドキドキはできるけど、でもいかんせん毎ゲームリプレイなんであんまりドキドキにもならないかっていう気もする、おお打った41ゲームです、
RT 終わってチェリー出て終わった瞬間にリプレイ3連する時とかって終わってねえのかなと思ったりする時ある。まあ比較的出目でビッグかレギュラーかもね、なんとなく想像はつきやすい。まあ必ずしもそうなるとは限らないけど、あーこれはもうレギュラー多いなーみたいなのはあるね。逆に言えばビッグ確定も山ほどあるんで、この台はビッグ確定目出したいね。あ、水角3位ね。さっきのオナラと同じだからね、チェリーリップが。あ、いたね、レギュラーがいました。74ゲーム。513化けだな多分な。青ナナで揃えたい時にバケット一発で狙うにはこっちの青ナナを下段に見ただね。あ、ビッグだ。よし、ギリギリだよ。ぼちぼちハマったよな。1で350何分の1っていうのは4号機の BMAX だと設定2と3の間ぐらいだと思うんだよね。多分4号機の BMAX って設定1だけビッグの確率めちゃめちゃ悪いんで399分でしたんだけど、2からかなり甘くなるんだよね。2で360とかだったような気がするんだよな。一気に上がる。だから2が打てればだいぶ割が高かったんだ。 105% ぐらいあったんじゃないのかな。レギュラーも引かないからな。レギュラーでもとりあえずリーチ目なら出るのに。あ、追加かな。お、いるかも。いたいた、レギュラーか。362ゲーム。一応このレギュラー中の外れの確率を出すときは8回のビターで、8×レギュラー回数足す、外れた回数を足さなきゃいけないですね。で今 8×8 で64回で、64回に、ボムを狙ってっていう回数が6回なんで70分のですね、70分の6では11分の1だから、12分の1だからまだ一応6以上ではある。で5だと、あ、5じゃない、6だと一応ボム揃いが50分の1なんで52分の1だったんで、なので1回ぐらい出ててもおかしくないかなと思う感じか。まあ今設定の話でもしょうがないけどな。当たった。中リール4コマ滑ったよな今。だからちょっとうんって思ったけど、ビッグっぽいな。強気に行こう。威嚇からのやっぱ出目でやっぱ分かりやすいんだよな。まあどう分かりやすいのかって説明しにくいんだけど、なんとなくやっぱ打ち慣れてると分かるんだよね。結構穴を7中段も別に出目的には外れでバンバン止まる目だけど、中リールの大滑りが今当たるかもって思ったな。当たるかもって思うんだけど、こんだけ当たってないからさ全然勘違いによようにも感じるわけです。よし、まあとりあえず積み重ねていこう。このジャックインするときに出る出目がリーチ目もしくはスイカこぼし目みたいになってるんで、なんとなく適当に押しても
多少勉強になりますよ。まあ、ならない時もあるんですけど、なってるパターンが多いですね。ああそっか、赤奈良を枠下にビタ押しして4コマスピード。今何やってたんだっけ俺。あ、こっちだ。赤奈良を枠下にビタ押ししての4コマスピードか。威嚇かもしれない。何言ってるか分かんないな。いいんだ、ほっといてくれ、ほっといて。もう楽しんでる。あ、やばい。あ、終わった。あー、そうだね、外さず終わりですね。まあしょうがないやつね、ほら罪がないやつ。おお、2ゲームで当たったんだけど。2角ですね。あ、間違えた。青ならパッティンか。あー、レギュラーっぽい。あー、リプレイ中段にいろって。よし、とりあえずビタだからまだわからん。あー、よかった。あー、なんかラッキーだね今のは。 RT がね、残念だっただけに。タコスロもなー、なんかもう後半疲れてくるとライン限定とかもやってたもんな。苦手なラインってやっぱあるからさ、外し、うん、それはあるからね、間違いなく。なんで350分の1が2ゲームで連チャンしたりするのに1500ゲームも当たんなかったりするんだよ、不思議だろう。ちなみにそうだ、1個忘れてた、この台1ゲーム連ビッグ引くと赤7ならで揃えたらグランシェルが流れます。青7は大花だったかな。あ、当たった。65ゲーム、なかなか中リールがいい滑りしてたけど、ああ分かりやすいけど、分かりやすいけど、俺こっからのリーチ目地面にすげえ好きなんですよ。全部分かりやすいんだけどリーチ目、うん、だけど好きなんだよな。あー、無理やり無理やり感すげえな。あ、爆弾だった。セーフじゃねえよ、揃ってほしかったんだよ。あ、よかった。67ゲーム、まだまだ足んねえんだよ。いや、ちょっとバチスロー好きだったら絶対楽しいはずなんだよこの台。だから本当にかわいそうだったな。俺この台出てた時ってまだ YouTube とかそういうの出てなかったんで、あんまり広く伝えることはできてないんだよね。あ、ミスった。抵抗してみる。あ、ほら、だいたいこんな感じだから。さっきあんなに喋っちゃダメだって言ったの。下段が苦手とか、なんかどっか苦手とかあるんですか、わさびさん。上段が苦手。ああ、中段もあんまり得意じゃないね。下段が一番得意だと思う。だからそれをミスってるのでダメだね。ああそうだ、この下がり天杯はあの挟み撃ちだとか焦るんで。あ、あれ取り手、これ二角だよ。うん、あれガセールよね、ハサミシャット確か。うわ、すげえなこれ、今日一綺麗じゃない。ここで手止まったら最高だったんだけどな。まあ当たりは当たり、当たってるよ、レギュラーだね。前のゲームで当たったのかな。163ゲーム、カメラ向けよ。僕のお恥ずかしい目押し、初めだけだよ、最初だけだよ。すげえ応援するから隣で大丈夫だよ。ビッター惜しい、ビッター惜しい、ビッター惜しい。中右は適当でいいんですよね。オッケー、中並びた惜しい、そう、余裕。ほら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 、ほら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 、ちょっと絵的に面白いやつお願いしますよ。いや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 、
全然面白くないですよ。ほらほらほら、できるんですって、できちゃうんですって、ほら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 、全然面白くない。ほら、俺実はうまいんですよ。あ、戻しやがった。ちゃんと映ってるかも分かんない。ほら、だからミスる。だからなんだよ、カスじゃねえかよ。腹立つわ。500。おお、8分の1切った。 7.84 でしょ。 7.84 っつったら2か3ぐらいの数字じゃない。 4ぐらいあるか。お、スイカワボ。まあスイカ臭いよね。こいつもここだったら OK だよね。追加でした。順押し。あー、いた。え、違うだろう、今だろう、これ今だろう、これ多分今だと思うんだよな。バケだったら分かんない、ビッグだったら今だと思う。あー、バケだな。じゃあ分かんない、どっちか分かんない。ガールフレンドだ。うん、おう、あとこんだけだよ。これゲチェナ止まってもいいのにね。ここのスイカがさ代用するわけですよ。これはいい目出たな。こいつがスイカ付きの7だったらここリプレイじゃん、だからちょっと綺麗じゃん。だけどこれはちょっとあの汚い方の7って言って言い方悪いけど、これが止まっても大丈夫ですね。156ゲーム、まあレギュラーかもしれんな。強気にいこう。よし、リプレイの大 V でございます。もう鬼滅の刃流れてるから。でも違うんだよな、まあ化けばっかりだからそうなんだけど、やっぱりそういう出目が見たいんじゃないな。好きなバー上段からだったけど、ボム上段からだったけど、やっぱり青7と青7の間、こっから見たいんだよ。青と青の間、ここならどこでもいい。それを狙わずにナチュラルに敵飛ばししてるときにそこに巡り合いたいんですよ。おやおや、4枚目です。今日絶対会社の金で寿司食うぞ。3万入れて4万出す台なんだよ。そうだから、なんだっけ、番長3とかみたいに4万入れて10万出す台ではないんだけど、3万入れて4万出す台ではあるんだよね。まあディスカップみたいなもんだよ、本当に。本当でも風俗来てるみたいな気分なのかな、これ。いや楽しいんだけどめっちゃ金なくなるみたいな。もうこれラストだから、うん、思い出。うわ、青天ダメくせー、つまんないとこしちゃったな。外れた、しかもビッグだ。ああ、ない。ちょうだい。借りる。さすがにかわいそうだから貸して。1234567891013枚借りた。あざーす、おめでとうございます。413ゲーム、ビッグ10回目です。イエイエイ。46000円。まあまあまあ入るかなと思ってたけど、こんなに入るとは思わなかったね。お、当たったよ。挟み撃ちでこんなん出た。レギュラーっぽいね。2ギ
245ゲーム。水角せえな。あ、いた。これ二角。俺これで一回スイカ揃ったことあるよ。成立後のスイカ引いて揃ったレギュラーボーナー。お、いいね。今の出目だと、あ、出た、やっと出た、やっと出ましたよ。これ外れたよ、ようやく。リップレートスイカが、でもビッグ確定ではない。でついでにスナスになってるでしょ。これ綺麗でしょ、うん、これ俺7いない方が好きなんだけど。68ゲーム。おう、ほら人の悪口言うと当たるから。おお、水角せえ。あー、滑った。もう俺負けだ。96ゲーム。おお、狙って当たると気持ちいいな。揃って、よし、ナイス。なんであんな分かりやすくダメな目が今まで出なかったんだろうと思って。おっつ、これはもうね、よし、ビッグだ。うえ、嘘。やめてよ、そんなとこで。あー、レギュラーくせ。やっぱりね、二角になるとレギュラーでしょ。このレギュラーでコイン箱に打つと嫌だよね。ああ、あ、全部一粒なったよ。ガン負けしてます。おい、これ絶対揃わねえぜ。あ、揃った、びっくりした。え、中滑ってたんかな。ごめん。インガタイムって7割ぐらい当たるじゃん。あ、当たった。1枚役。青天からのちょっとだけ復活できてきた。まだまだ先は遠いんだけどね。あ、引いた、レギュラー引いた。やっと引いたよ。21回目のレギュラーが中でした。やっと引けたぞ。タバコ加えてますけど、これが無駄引きレギュラーです。じゃあ今レギュラー引いて揃えました。レギュラー中はこの枚数がレギュラー全部取っても、あのパーフェクトで取っても、まだビッグは終わらないようだったら、あのしっかりさっさと取ってしまった方がよくて、ちょっと微妙な枚数だった場合は、例えば全部枚数少なく取っちゃってビッグの枚数残した方がいいですね。そうしないとある程度入んないんで、これはもう取っちゃっても大丈夫ですね。まあ失敗しちゃったけど。15取ると48か。じゃあ2回外せればいいのか。で48残って、ジャックインさせたら2回外すと残り3枚っていう感じね。引けたね。うん、だから21回カウントは上がらないね。まあ上がんない、普通上がんないです。これで無事RT に入れられることができるというわけですね。
だから実際はこれレギュラーは21回ですね、まあ、一応ボーナス週とはいえ優先しているものはね引いたことには一応なるので、すごいもん見たね、うん、よかったよかった引けて。お1ゲーム連外れろ、うわ今滑っただろ、右今滑っただろ、滑ったらビッグだぞ、滑ってねえのかよ、滑ってないんすか、ほら滑ってた、ほら滑ってた、いや珍しいんだよあの形の右リール、めっちゃ珍しいのあれで当たるの。激闘だったな、7392ゲーム、ビッグ15回、レギュラー23回、どっと疲れたな、よし、まあ、特に何も語ることはないんでエンディングいきましょう、はい、あ、ベル951回で、レギュラー中のハズレが15回、はい、9時40分、あと1時間打てたじゃん、いや、でもこれマジで年一レベルですからね、もう僕のなんなら今まで何十回もやっていたこの番組の初めて言ったわがままレベルの感じだからいいじゃないですか、まあこのぐらいまで出してもらっても、まあトータル的には、投資が46本、だいぶいきました、で555枚ということで、まあちょっとざっくりですけど、まあどんぐらい1500枚、1000もっとだね、1700枚とか多分そんぐらいは負けたんじゃないかなと思いますが、ただね、まあね、毎回毎回このカメラの前でやれここを押せば熱いとか、やれこうしたら面白いだとか、心にもないことをずっと言い続けてきた私ですけれども、今日だけは本当に楽しかったんで、パチスロで唯一楽しい瞬間を今日は迎えることができて非常に満足しております。ただね、獲得枚数がね言うんだよ、来月もやれって555枚、ゴーゴーゴーですよ、グリーンピースの初回で、まあ、こんだけ暴れさせてもらったんで、また次回からはちょっとなんだろう、人目を忍ぶようなパチスロになりそうだね、なんだこの台みたいなやつを中心に多分打たされると思うんで、多分僕の意思で打つ感じにはならなそうな気がするんで、これ打ってくださいよって多分なると思うんで、また次回以降ちょっと違う軽量になるかと思いますが、今日はちょっとあの初手ということで楽しませていただきました、はい、BMAX の方もですね、もう 来年あら再来、あ、じゃあ再来月5月、さあ来月ぐらいか、なくなっちゃうんで、5月の何日なんだろう、結構早い段階なのかな、まあ、うん、だとしてももうあとね本当に2ヶ月ちょっとしか打つ期間がないので、まあお好きだった方はぜひ、まあ何としても探して打ってほしいですし、まあ今更ねこんだけ良さとか面白さをですね伝えたところで、まあ今からちょっと勉強して打とうかなっていう方は多分いないと思うんで、広瀬君はもっと早くね、この台を知っとけよかったななんてぼやいてましたけど、多分本当そういう風になってしまったらもったいない台だったんでね、 BMAX はね、なので、まあ本当今更感は強いんですが、もうそれでもまだこの2ヶ月の間にちょっと興味あるという方は、ぜひ打っていただければと思います。ビッグ500分の1ですよ僕今日、あの次回以降はあの機種の方選んでいきたいかなと思っております。ただまああの変な賃貸打ってあの閉店まで打たないですからねもういやでもいくら負けんのよって話ですよ。今日はまあまあそこそこ甘いやつで、でまあビッグ500分の1っていうですね、あの恐ろしく引けなかったパターンで、まあそれでまあ千数百枚のマイナスなら、まあ割と良かったのかなと。まあ何よりもあのプライスレスですから私にとっての BMAX は、というわけでまた6号機になってからも BMAX はじめとして、いろんなね面白い台が出ることを期待しつつ、まあ今回でお別れになるのかな、 BMAX ひょっとしたらお別れになるかもしれないですけれども、また楽しんで、機会があればなと思います。次回何打たされんだろう、いろいろありますからね。例えばフィーバークイーンとかそういうんでしょ。いやクイーン、まあ、クイーンも候補にはありますけど、うん、やっぱ闇芝居とか
言うよね、闇芝居闇芝居って、そう面白くないでしょ。1時間でいいっすから1時間でいいから打っても今日10何時間打ったのに1時間しか打たない回になるかもしれない、まあ、どんな風になるか分からないですけど、まあ、グリーンピースさんならではの題をですね、これから、この回でお届けできればなと思ってますんで、また次回以降も楽しみにしていただければと思います。それじゃあお疲れ様でした。ちょっとだけ飲むか、飲んで帰るか。はい、終了です。さよなら。